こんにちは、つちのこです。今日はね、カイマを、ウバウネから、ウバウネ様から話を聞いて、ちょっとカイマをね、話してくれっていうふうに言われてたんで、昔カイマがいたとこに、巡ってみようと思います。まずはですね、だんだん坂商店寺通りのこの場所ですね。無限地獄に行くところです。これ、ここ行ってみましょう。彼岸山トンネルの場所ですね。ここの平原で、合戦がね、行われました。ここにね、います。厄介ですね。チューチュー、お前らは一体何しに来たちゅか。僕がここでずっと一人ぼっちなのを笑いに来たちゅ。違うよ、ウバウネに頼まれて君を助けに来たんだ。チュー、あのウバウネ様が。嘘だ、そんなバカな。いいえ、本当ですよ。ウバウネは生まれ変わったのでウィス。だったら一つ話があるっちゅ、聞いていかない。なんだろう。あのカイマは今厄介編。60年前過去で戦ったカイマたちは今、彼岸山トンネルを抜けるとカイマを発見。じゃあね、このクエストやっていこうと思います。うん、いいよ。僕たち上級カイマの5人がどうやって生まれたか知っている？ウバウネは自分の心からあなたたちが生まれたと言っていましたが。うん、人間だった頃のウバウネ様はやってもいない罪で牢に入れられた。もう一生好きな人と会えないっていう悲しみ、その時の悲しみが形になってこの僕が生まれたんだちゅ。なるほど、あなたにとってのウバウネはお母様のような存在なのですね。でもあの時のウバウネ様はもういない。うん、僕はこれから一体どうしたら。ねえ、厄介だったら俺と友達にならない？友達？僕と？おや、どうしました？何やら様子が変ですが。別にいつも通りだっちゅ。かわいいね。友達とか別に欲しくなんかないし。では仕方ありませんね。ツチノコくん、帰りましょう。あ、ちょっと待つっちゅ。は？僕とそんなに友達になりたいんだったら、テストぐらいはしてあげてもいいよ。ずっと暇だったし。この嬉しそうな顔。テストって何？バトルだよ。僕に勝てたらその友達になってあげてもいいよ。待っててあげるからさ、準備してきなよ、しっかりと。はい、バトルするみたいですね。じゃあバトルしてみましょう。はい、じゃあテスト始めるよ。うん、このバトルで勝てば厄介は友達になってくれるんだね。はっ、友達なんてひい響きなんだっちゅ。目がグリグリになってるけど。考えてることがお口から丸聞こえですよ。あなたやっぱり実はお友達が欲しいんじゃ。そんなことないってば。僕に友達なんて。とにかくテストを始めるよ。用意、スタート。かわいいな。厄介いいね。動きもかわいいな。久しぶりに戦いますね。でもね、適正レベル80なんで結構強いかもしれない。あ、強いねこれはね。ちょっとじゃあ頑張って。鰹節切り、うわ硬いね。結構食らいましたから回復しつつ技を出していきましょう。あ、そういやレベルが弱いの忘れてた。レベルが低かった。あ、でもそんなに苦戦はしない感じかな。
あれ、キャンセルしちゃいましたかね、今。必殺技を。ちょっとね、必殺技は食らってみたいんで、必殺技は食らいます。スナックが好きみたいですね。とりあえずスナックもあげときましょう。雪かきピーを、あー間違えた、相手に使う。ちょっと必殺技を食らいたいんで、このままね倍速でいきます。お、来ましたね、必殺技。さあ、どんな必殺技でしょう。おー、どんどん減っていく系ですね。それじゃあ、倒します。倒しますってやられたら笑えるけど、多分大丈夫だと思う。あ、やっつけましたね。回復しようと思ったらやっつけちゃいました。経験値は1700と、お金もそんなに多くはないですね。残念、仲間にならない感じかな。チュッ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 、さすが奪うね、様を倒しただけあってなかなかやるね。じゃあこれで友達に。ダメ、僕のテストはバトルに勝つだけじゃダメなの。もっといっぱい戦ってさ、もっといっぱい思い出作っていこうよ。好きな食べ物とか色とかいろいろ知りたいことがあるんだってば。なんか目的がずれちゃってません？とにかく今日はこれまで。また今度テストを受けに来なよ。ほう、うん、もう疲れちゃったからまた今度出直してくるっちゅ。なるほど、これあれですかね、仲間になったらクエストが終わる感じでしょうか。ということでね、次の厄介じゃないや、海馬、上級海馬行ってみようと思います。それじゃあね、次もよかったらチャンネル登録して見てみてください。土の子でした。